バスケ 2.5 やってみましょうか。重たいな。芋なんかな。やっぱり芋なんか。やっぱり芋なんかな。よいしょ。
15時30分3時半ってことか。やべえな。今日は釣れやんかもわからんな。食ってこい。食え。寒いでな。食ったか。食った食った食った。よっしゃ。よっしゃよっしゃよっしゃ。よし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 。よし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 。おーしゃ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 。よっしゃ。よし。よっしゃ。釣れた。一匹どうにか釣れましたよ。よし。はい、ありがとう。よいしょ。よいしょ。よいしょ。食ったんか。何何え、バス違うな。あ、バスや。やった。やった。でかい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 。お、でかい。でかい。でかい。あ、めっちゃでかい。でかい。でかい。でかいよ、これ。なかなかや。ああ。おお。これでかね、これ。マジででかい。これでかいですよ。これちょっとマジ。うわ、50。